皆さんこんにちは、ビーレジェンド小林です。今回はサイドレイズのバリエーション6選ということで6つねご紹介させていただければと思います。まあ、サイドレイズといえば、まあ、トレーニング一生懸命やってる方でねご存知ない方はいらっしゃらないかと思いますけども、三角筋のチューブを鍛えるのに本当に定番の種目ですよね。で、まあ、普段ねダンベルでやってますよっていう方はほとんどだと思うんですけども、まあ、このサイドレイズですね、ちょっと器具ですとか動き方を工夫するといろいろね種目のバリエーションっていうのが生まれてきます。でそのちょっとした違いがね筋肥大の効率アップにつながってくるので、ぜひですね今からご紹介する6つのバリエーションを覚えていただいて試していただければなと思います。最初はもうオーソドックスなサイドレイズですね。他の動画で紹介はしてますけども、しっかりとねまっすぐ立ったところから真横よりも若干前めにね肘をしっかり上げていくと。真横に上げてしまうと肩を怪我するリスクが高くなるので若干前に上げていく。で反動で体がね前後したりね上下したりしないようにしっかり体を安定させて動作をやっていただく。まあこれが基本のねサイドレイズになります。まあもちろんねこの基本のサイドレイズだけでもしっかりとね三角筋チューブを筋肥大させることってできるんですけども、まあこれにねもうちょっと工夫を加えてねいろいろやっていきましょうということでね、これからあと5種目紹介させていただきます。2種目目インクラインサイドレイズになります。まあ、これはねやったことある方とかね今もやってるよっていう方もたくさんいらっしゃるかと思いますけども、これはサイドレイズだとどうしてもダンベルを下ろしきるところ、この辺の可動域で肩から負荷が抜けてしまう、その欠点を解消するためにインクラインベンチに横向きに寝てやりましょうというバリエーションになります。では1回やってみますね。インクラインベンチ45度から60度ぐらいにセットしていただいて横向きに寝ます。でダンベルはこう体のすぐ前に来るぐらいにセットしていただいて、ここから頭の少し上ぐらいにダンベルが来るまで上げて下ろします。で上腕が体の真横につくまで下ろしていただいて、上げて下ろして上げて下ろして、腕が体の近くに来たところで普通のサイドレイズだと負荷が抜けてしまうところですね、横向きに寝て行うことでしっかり負荷が抜けないようになってますので、しっかりとね三角筋を追い込むことができます。そして次はですねワンハンドサイドレイズ、片手のサイドレイズになります。まあ普通にね立った状態で片手に持ってやるのもまあ一つではあるんですけども、今回はまあベンチとかね、まあ、柱でもいいんですけども、そういったところに捕まってやるやり方紹介させていただきます。まあ、まず片手にダンベル持っていただいたら、もう片方の手でベンチなり柱なり掴みます。今回はまあインクラインベンチ使わせてもらいますけども、だいたいまあ体の正面のところでベンチを掴みます。で足をまあ、肩幅よりちょっと広いぐらいに開いていただいたら、ダンベルを持っている方の足、まあ、ここだと左足ですねに体重をかけます。なので反対側の足にはもう体重がほとんど乗ってないぐらい、思い切りこっち側のダンベルを持っている側の足に体重をかけます。でここから真横よりも若干前に向かってダンベルを上げて戻すと。やりにくければこのワンハンドサイドレイズはちょっと反動を使っていただいてもいいです。ほんのちょっとだけですけどね、この膝の屈伸を使っていただいて、イメージとしては斜め前こっちにダンベルを放り投げるようなイメージですね。でやっていただくのをおすすめします。でこのワンハンドサイドレイズ、普通のサイドレイズと何が違うかというと、重心の位置がちょっと違ってきます。通常のサイドレイズだと重心は体の真ん中にきます。まあ、このサイドレイズでしっかり効くっていう方はそれでいいんですけども、僧帽筋に刺激が入りやすい方っていうのは普通のサイドレイズで
重心が真ん中にある状態だと重心から近い僧帽筋に刺激が入りやすくなっちゃうんですね。そういう方の場合はワンハンドサイドレイズでダンベルを持ってる側の足に思いっきり重心をかけて体重をかけるとここの足のところに重心がずれるわけなんですね。普通のサイドレイズだと真ん中、ワンハンドサイドレイズで片足に体重をかけると足の延長線上のところちょうど肩の付け根のあたりのところに重心が移ってくれます。そうするとよりね重心がこの三角筋に近いところに移ってくれるので普通にサイドレイズやってると僧帽筋に効いてしまいやすいで三角筋に効いている感じがあんまり分かんないっていう方でも自然とですね三角筋に効いてくれるそんな状態を作ることができるのでぜひねやってみていただければなと思います。では次ですね、こういったパワーラックとか柱なんかを掴んでいただいてこういう形でねもたれかかっていただく、組体操みたいな感じでですねもたれかかっていただいてサイドレイズやっていただくバリエーションになります。やり方はこれもすごいシンプルでぐーっともたれかかって、こうならないようにねしっかりお腹に力を入れて体がまっすぐになるようにだけ気をつけていただいてもたれかかったところから上げて下ろして上げて下ろして上げて下ろしてという形でやっていきます。このバリエーションもやっぱりですねこっちにもたれかかることで重心が横にずれるので普通にサイドレイズをやっていると僧帽筋にばかり入ってしまうという方に特におすすめです。あとは角度がねちょっと体がこっちに傾くのでよりですね上げ切ったところでの負荷が強くなって収縮感が強くなるのでそういう意味ではね普通のサイドレイズとはまた違った刺激が来るようになります。ただしこれは普通のサイドレイズ以上に腕を下ろしていたところ、この辺から先ぐらいはもうほとんどですね負荷はかかってないのでそういう意味ではこればっかりっていうよりは先ほど紹介したインクラインサイドレイズなんかと組み合わせていただくっていうのがおすすめです。では次ですね、正確に言うとサイドレイズではないんですけどもダンベルアップライトローやっていきます。動きとしてはサイドレイズと非常に似てるのでここではですねサイドレイズのバリエーションとして紹介させていただきます。このダンベルアップライトローはサイドレイズに比べて非常に高重量が扱えるのでどちらかというともう何も考えなくてもサイドレイズレイズ系の種目はしっかり三角筋チューブに入ると、もう僧帽筋とか全然効いてる感じなくてしっかり三角筋チューブに入ってるよと、そういう方なんかに特におすすめです。ダンベル両手に持っていただいてまっすぐ立ったらですねサイドレイズの場合は外からねダンベル回していくようなイメージですけどもまっすぐ上に上げるようなイメージで肘を上に上げていきます。疲れてきたらこれもですね膝の動きを使ってある程度反動を入れていただいてチーティング入れていただいて構わないです。サイドレイズに比べてまっすぐね体に近いところをダンベルが通るのでサイドレイズに比べて高重量でね三角筋刺激することができます。で特にダンベルをね下ろしていくときネガティブの負荷がかなり強くかかるので上げ切ったところで一瞬止めてなるべくダンベルの重さに逆らいながらゆっくり下ろしていく、一瞬止めてゆっくり下ろしていく、そんなイメージでやっていただくのをおすすめします。そして最後ですねケーブルのサイドレイズになります。今はねどこのジムにもケーブルのマシンってあるのでやったことある方多いかなとは思うんですけども、このケーブルのサイドレイズはインクラインサイドレイズと同じように下ろしきったところでもしっかりケーブルから引っ張られる力で負荷が抜けなくなるので可動域全体を通してしっかり負荷をかけ続けることができます。なので肩追い込んだ後の最後の仕上げなんかにね非常におすすめのトレーニングになってます。ケーブル一番下にセットしていただいたら、あとはもう普通のサイドレイズと一緒ですね。真横よりも若干前方に向かって肘を上げて下ろして上げて下ろしてという感じでやっていきます。最後の仕上げで追い込む場合は疲れてきたらチーティング反動を使っていただいて全然問題ないです。ただ下ろすときはなるべく負荷に逆らってゆっくり下ろしていくように、
気をつけてみてください。ということで今回はですねサイドレイズのバリエーション6選ということで、普通のサイドレイズ含めてね6種目ですね、いろんなやり方をご紹介させていただきました。やっぱりずっと同じ種目を同じ重量同じ回数やっているとなかなかですね効率よく筋肉って大きくなってくれないので、ちょっとこう停滞してきたなっていう時のバリエーションとしていろいろね引き出しを多く持って置いていただくっていうのは効率よく筋肉を大きくし続けるのに非常に大事なことになってきますので、今回ねご紹介したやり方覚えて試してみていただければと思います。今回の動画が参考になった方はグッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。ビーレジェンドでは公式 LINE でお得な情報を毎日配信しております。概要欄のリンクをタップクリックしていただいて登録よろしくお願いします。その他にもキャンペーンの情報や新商品の情報を概要欄に記載してありますので、そちらもチェックよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。